はい、皆さんこんにちは、さきです。今回はですね、ジェフリースターコスメティクスの2022年バレンタインのミステリーボックスの開封していきたいと思います。今回発売されたのが2箱なんですけれども、デラックスとスプリーム2つの箱が発売されました。デラックスの箱が9アイテム入っていて、100ドルで買えます。で、中身が297ドル相当のものが入っているっていうボックスになります。で、スプリームの方が、15アイテム入っていて、366ドル相当のものが180ドルで買えるっていうボックスになっています。で、今回日程感で言うと、発売告知をされたのが、1月の26日。で、発売日が、1月の28日。日本時間と1月の29日の午前3時頃。で、インスタグラムとかを見ていると、最速で届いてる人たちが2月の10日頃からポストがあったので、それぐらいで届いてるかなっていう感じでした。で、私の場合は、2月の1日に発送通知が来て、日本到着が2月の10日頃。で、私の手元に届いたのが2月の18日だったので、通関手続きに約1週間ぐらいかかっているような日程感になってます。じゃあ、今回の動画ではこっちのデラックスの方開封して、次の動画でこっちのスプリームの方開封していこうと思うので、2本ともぜひ見ていってもらえると嬉しいです。はい、じゃあこっちのデラックスのボックス、9アイテム入っていて297ドル相当のものが100ドルで買えるこっちのボックスから開けていこうと思います。まずは今回こっちのボックスには2つのアイテムがニューアイテムとして入ってるって言われてたんで、それは後回しにしようかなって思うので、まずはこちらアーティストリーシングルアイシャドウですね。これが4つ入っていました。これがブラッドシュガー。これブラッドシュガーのパレットに入っている分です。で、アンダーテイカーはブルーブラッドやったかな。ブルーブラッドに入っているボックスになります。で、これがカメレオンフェチかな。カメレオンフェチ。これがブラッドマニーの方に入っていて、これ何だっけ、バージンやったかな。これがジョーブレーカーに入っているパンになります。これはちょっと開けるのもったいないんで、それぞれのボックスからまた出して装置していきますね。まずちょっと商品の紹介からさせてもらいます。続いてがこれが何だっけな、マジックスターセッティングパウダーの、色味がラベンダー。これちょっと古い商品やからちょっとこの辺日焼けしてるんですけど、マジックスターセッティングパウダーの色味ラベンダー。次がスプリームフロスト、ハイライターですねの色味がウェットドリーム。ゴールド系やったような気が、ちょっと覚えてない。で、何やったっけな、ベロアリップライナーかの色味がポッシュスパイスっていう色で、これがミニのブラッドシュガーのパレット。こういう感じと、ミニベロアリップスティックパープルバンドルやったかな。シチュエーション忘れてしまった。ミニベロアリップスティックスのパープルのバンドルです。で、ラストじゃない、ごめん。
オージーのパレットで、ニューアイテムとしてはベルバリップスティックのピンクキティっていう今まだ出ていない色味とハートのポーチかな。これなんて言ったらいいの？ポーチ？何？正式名称がわからへん。あ、なるほどなるほど。こういうことね。向きが違う気がするな。普通にフックで引っ掛ける方が楽そう。ちょっとこの形使いにくいけどどうしよう。なんか付け方ミスった？こういうこと？こうで合ってる？絶対ちゃうよな。こういう感じ？わからん。わかる人いたら教えてほしい。ここにジェフリースターのロゴ入ってます。中身はこんな感じ。なんかこれてっきりポーチが来ると思ったけど違うんかな。容量的にそんな何も入らなさそうな感じやけど。じゃあ、スウォッチしていこうと思うんですけど、このね、オージーのパレット、中身がニュートラルのパレットなんですよ。で、これを肌につけても面白みが全くないので、ちょっとこれだけスウォッチパスさせてもらいます。本当にニュートラルな使い勝手のいいパレットなんですけど、スウォッチするにしてはちょっと面白みがない、なんて言ったらいいの？面白みがないので、これ以外スウォッチしていきたいと思います。はい、じゃあまず、パープルのリップバンドル。これからスウォッチしていきたいと思います。中身はこういう感じで、1、2、3、4、5、6、7、8、8本入っているバンドルになります。腕に出してみるとこういう感じ。見えるかな？並び順もこういう感じで出しています。マットが、1、2、6本かな？違うね。5本マットでホイール系が3本っていう感じ。ここと、ここと、これがホイール系のリップになってます。これ、成分的には目にも使えるんで、このホイール系とかはたまに、この、目玉の上とかに使ったりしています。これが、パワフルのリップバンドルね。で、続いて、ピンクキティン。これが新色っぽくって、ちょっと私もどんな色かがわかんないんですけど、開いたかな？赤って感じ。ここがこのね、箱もいつもピンクなんですけど、
このヘッドの部分っていうのかな、これがいつもはこういう風にピンクなんですよ。それが今回は赤のホイールみたいな感じになってます。中に入ってるのを見た感じはちょっとピンク寄りの赤っていう感じ。割と普通に赤って感じかな。こっちがユニコーンブラッドっていう私が持ってる中では赤寄りの、モーブ赤みたいな感じのやつやねんけど、これよりかはもう赤っていう感じの色味してますね。こうやって見ても割とわかるかな。割とザ赤リップみたいな感じの色味してます。続いてリップライナー。あれ出てこない。こんな出にくかったっけ？ちょっと待って。なんだっけ、ポリッシュスパイス。ブラウンよりかな。ブラウンって感じね。一応なんか灰褐色っていう色味になるのかならしいです。ブラウン味のアイライナー。ちなみにこれも目に使えるプロダクトなので、唇に使うっていうよりかはアイのラインとして使う方がいいような気がします。次どれいこうかな。アイシャドウ系最後に残そうと思うので、先にこっちいきますね。まずマジックスターのセッティングパウダー。こっちがこっちがルミナスセッティングパウダーの方で、後に出た方で、こっちが先に出てた方のセッティングパウダー。箱のサイズは一緒かな。普通のセッティングパウダーの方がピンクの蓋になってて、こっちの方がゴールド寄りの箱になってます。開け口こうなっててね。しまった。硬いねんな。よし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 。ラベンダーなんで見えるかな。見えてるかな。ラベンダー色、色調を整えてくれるようなパウダーですね。こっちの方が見えるかな。粉もほんまにラベンダーの色、紫色した粉になってます。ここにのせても意味ないよな。飛んでるから全く分からんね。だからセッティングパウダーっていうよりかは
本当に肌の色を整えてくれるのが色調補正、色白に見せてくれるっていう感じですね。パープルやから。匂いはいつも通り甘いコットンキャンディーやったっけの匂いです。基本的にジェフリースターコスメティクスのプロダクトの匂いは甘いっていう印象ですね。なんかだんだん鼻が慣れてきて麻痺ってる。私は慣れるまでは確かにちょっと甘い気がしますね。続いてスプリームフロスト。名目はハイライターやけど、まあハイライトでは使えない。ジェフリースターコスメティクスのハイライトのプロダクトはっていう、そんな印象ですね。ゴールド系の色味。一応調べたらピンクゴールドらしいんですけど、ゴールドにしか見えへんね。いきます。さっきこの辺パウダーのせたからちょっとこの辺いきますね。うっす、マジ？ここのせたんやけどわかるかな？こっちの方がわかるか。こんな色味、ゴールド。肌にのせると全然わからへんっていうことは、これライトで飛んでたら申し訳ないんやけど、肌にのせてももしかしたらこれだとちゃんとハイライトになるかも。前来たハイボターニアやったかなは、これね、このコーラっぽいやつ。これはもう完全にアイに使ってるんですよ、私。ハイライトとしてはもう使えないんで、もしかしたらこれは普通にウェットイーム今回来たやつ、これはハイライトとして使えるかも。そんな違和感ないかも。すごい、ジェフリーのハイライトで私ちゃんとハイライトできたのこれは初めて。ここにあるエクストリームフロストも今もつけてるんですけど、撮影の時やったらハイライトとして使えるんですけど、日常使いやったらもう絶対ハイライトしか使えないんで、これいいかも。ウェットイーム割とね、スプリームフロストの方が私テクスチャーとして好きかもしれない。全部を試したわけじゃないんであれなんですけど、こっちの方がラメの粒子がこのエクストリームフロストより細かい気がします。取れない。こっちの方がね、ラメが粗いって言ったらわかるんかな。こっちがエクストリームフロストで、こっちがなんだっけ、スプリームフロスト。ラメの粒子が全然違うの分かります？こっちの方が正直ハイライトとして使いやすい、私個人的に。ただ注意点は両方とも飛び散ると大惨事。こっちの方が大惨事だけど。ちょっと待って、いろいろ出しといたから分からへんようになってきた。これで今、スプリームフロストまでやったから、あとシングルアイシャドウの4つとブラッドシュガーのミニのパレット、こっちの装置します。ちょっと手が大惨事なので一旦止めます。はい、じゃあ次パレットの方行きたいと思うんですけど、まずブラッドシュガーのミニパレット。これの中身がこういう感じ。ジェフリースターの顔に何これ、脈拍何これ、が書かれているっていうボックスになります。で、中身が
こういう9色のパレットになってて、上と下がマットで、真ん中がホイールかなとグリッター系っていう感じで、腕に出してみるとこういう感じ。ちょっとね、この2色が全く腕に乗らないニュートラルカラーだったのでちょっと見えにくいんですけど、ここが上段、ここが真ん中、これね、ここで、これが下段っていう感じです。で、この真ん中のホイールっていうかグリッター系か、ちょっとね分かりにくいから多分ねこっちの方が分かりやすい。ピンク系のホイール、赤系のホイールで、オレンジゴールド系のホイールっていう感じですね。で、腕に出してみると、この両端のこれがこれがこれで、これがこれやねんけど、こっちはまだ見た目通りかな。なんかこっちが割と見た目通りじゃない色。見た目よりかはゴールドに光るっていう感じですね。ただ思いのほかあんま発色は良くないかなっていう印象。ちょっと私の腕に乗ってないだけかもしれないんですけど、思いのほか発色は微妙かなっていう感じの色味してます。で、次シングルアイシャドウをそれぞれ装置しようかなって思うんですけど、ちょっと待ってね、手が。まずじゃあこれのブラッドシュガー、これはブラッドシュガーパレットの中に入っている色なのでこっちから紹介します。ブラッドシュガーがいるのがここ、ブラッドシュガーパレットの一番下のこの色ですね。こういう色。ちょっと紫にかぶってしまったけど、こういうホイール。なんて言ったらいいんやろ。トマトみたいな色赤のホイールです。さっき入ってたこれより深い赤っていう感じ。続いてアンダーテイカー。アンダーテイカーはブルーブラッドの中に入っている色で、どこだ？アンダーテイカーブルーブラッド、これこの色味ね。マットのこれ藍色みたいな感じの色、こういう色味。次カメレオンフェチ、これはブラッドマニーの中に入っている色で、どこやったっけな、昨日見つけて、そうこれ一番上のここに入っている色。黄緑、蛍光黄緑って感じかな。蛍光黄緑で、最後何だっけ、バージンはジョーブレーカーのここ、白やから多分乗らへんと思う。
かぶってもうた。ちょっと待って、塗り方失敗した。これ今塗ったバージンね。でこれがミニパレットに入ってた白。あんま違いわからへんけど、こういう感じの色味になります。はい、じゃあこれでデラックスのボックスのストッチが終わったので、中身もう一回改めて紹介したいと思います。まず1点目がこのポーチで、次にパープルのリップバンドルで、これの順番で言ったらここまでがパープルのリップバンドルで、ベロアリキッドリップスティックスの、ピンクキティっていう色味で、その次ここがベロアリップライナーのなんだっけ、ポッシュスパイスっていう色味で、次がマジックスターセッティングパウダーのラベンダーで、見にくいけど、スプリームフロストのウェットドリーで、続いてブラッドシュガーミニパレットの9色ねと、アーティストシングルっていうシングルアイシャドウのブラッドシュガーアンダーテイカーキャメロンフェチ、バージンっていう色味になります。でそれぞれ金額、オージ言うたっけ、オージでそれぞれ金額を出してみたんですけど、ちょっとねこれが1個 9.99 ドルなんですよ、このアーティストシングルで。ちょっと計算しにくいんで、ちょっともう大雑把にこれを10ドルで計算させてもらってます。なんでまずこれ1個10ドル ×4 で40ドルで、オージーのアイシャドウパレット、これが62ドルで、ブラッドシュガーのミニパレット、これが28ドルで、パープルの、リップバンドル、これが52ドルで、スプリームフロスト、これが、32ドルで、マジックスターセッティングパウダーが22ドルで、ベロアリキッドリップスティックス、これが18ドル、ベロアリップライナー、これが16ドル。ここまでで、270ドルなんで、今回デラックスのボックスが197ドル相当のものなんで、そこから引き算して、これがだいたい多分27ドルとかそれぐらいなんかなっていうふうに思います。ちょっとねこれがマジでわからんくて、あれ普通のっていうか、ポーチ、これが25ドルなんですよ。なんでまあ28ぐらいあるんかなっていうのもちょっと納得はできるんですよ。なんかこれが27ドルっていうのが、さっきのが25ドル、これが25ドルだからあんまり消せてないんですけど、まあ多分計算したらこれがだいたい27ドルぐらいになるんじゃないかなっていうふうに思います。ちょっと分かりにくくなってしまったと思うんで、ちょっと金額もう一回ここにドンって出しときます。これで以上9アイテム、デラックスの中身、事前に9アイテムの紹介でした。
はい、以上9アイテムが、ジェフリースターコスメティクスの2022年バレンタインミステリーボックスのデラックスの中身になります。次の動画でスプリームの中身のボックスの紹介をするので、そちらの方楽しみって思っていただきましたら、ぜひチャンネル登録と高評価とコメントとかもいただけるとすごい嬉しいです。じゃあ次、スプリームのボックス開封の動画でお会いいたしましょう。ありがとうございました。